横浜基地一同、貴様の入隊を歓迎する。白金さん、遅かったな。そんなことあるわけないじゃない。わからないのは自由だけど、結局自分の時間がなくなるだけだから早めに覚えなさいよ。なぜだ。本当に知らなかったの？別に変じゃないです。私も知りませんでしたから。案内板にはホストエクスチェンジと書かれていたのではないか。略して PX だ。言ってみれば食堂と売店だな。見ての通り。もちろんだ。だが基地内に PX は数箇所ある。私たちの分隊が使えるのがここというわけだ。午後からの授業、それは通用しないわよ。また間違えた。よくもまあ、そうもマイペースでいられるわね。私も会うなり名を呼び捨てだ。さすがに驚いたぞ。ところで白金、ね、ああ、その気の抜けた返事、どうにかならないの？あんま、というのは、あんまりの省略なのだな。白金は奇妙な言葉遣いをすることが多いな。変。それで榊さん、何を言いかけたの？午後から一緒に座学を受けるわけだけど、聞いておきたいことがあるの。単刀直入に聞くわね。あなた、期待していいの？神宮寺教官からは特別な人物だと聞かされているわ。それは私たち、いえ、ひいてはこの国の、この星のためになる特別なのよね。私たちはその特別の意味するところまでは詮索しない。だが当然期待はする。光月博士と神宮寺教官のお墨付きだからきっと大丈夫だよ。だといいけど。一ヶ月もすれば総合戦闘技術評価演習があるわ。それは何としても成功させなくちゃいけない。総合戦闘技術評価演習。それに先んじてあと1週間もすれば鎧も戻ってくるはずだ。その時には207隊を最強のチームにしておきたいものだ。え？鎧さんは訓練中に怪我をして今入院中なんです。様々な方面、特にサバイバルに関しての技能については右に出る者がいないわね。とにかく期待しているからね、白金。何やってるのよ。このままじゃ周回遅れ。
りになっちゃいますよ。情けないぞ、白金。がっかり。白金立て。時間内に走らなければ、彼女らはお前が走り終わるまで走り続けることになるぞ。当然だ。全員の足並みが揃わないのは分隊員全体の責任になる。誰に口を聞いている？それがどうした？ふざけるな！いいか、ひ弱な僕ちゃん。戦場でお前が一人で死ぬのは勝手だが、その勝手のせいで部隊が全滅することもありうるんだ。部隊とはそういうものなんだ。全体で一つなんだ。足を引っ張りたくなければ1秒でも早く走れ。それだけだ。ほら、クズクズするな。白金訓練兵、ドアを開けなさい。白金訓練兵。遅い。疲労困憊って顔ね。光月博士が呼んでる。すぐに所定の場所に向かいなさい。場所は知っているな。副将。男でしょ、もっとシャキッとしなさい。はぁ、まったく何が特別なんだか。早く行きなさい。伝達は以上。ん？なんだ、白金ではないか。癖は常に直そうと心がけていなければ治らないものだぞ。グラウンドで走ってきたのだ。まさか自主訓練だ。私は一刻も早く英士となり、そして戦場に立ちたいのだ。ん？知らぬのか？戦術機のパイロットのことだぞ。おかしなことを聞くやつだな。まあよい。月並みだが、私にも守りたいものがあるのだ。白金、そなたにはないのか？答えずともよい。それが何かを聞きたいわけではないからな。あるかどうかが問題なのだ。それにしても、今日の持久走は見事に脱落したな。まあ、あまり気にするでないぞ。誰もが分かっていたことだ。その体格を見ればな。これまで本格的に体を鍛えたことはあるのか？おそらくそなたの特別は別のところにあるのだろう。ここにはどうも普通の人間は来ないようだからな。誤解するな。それでもあの体力のなさは致命的だぞ。精進するがよい。その言葉、とても素直に受け取れる状況ではないな。もう足を引きずっているのか？何事も慣れだ。あとはやはり、気概だな。何かをなそうという強い信念だ。
目的があれば人は努力できる。困難な障害も克服できよう。それよりもどこかに行こうとしていたのではないのか？光月博士に？いや、そうか。では急いだ方がよかろう。ではな。